フランクフルトとかドイツ、ウインナー、ドーナツ、ソーセージ、チョコとかグミ、グミ、グミ、進撃の巨人。一番住んでみたい。なんか節電のイメージがある。あと学校が、はい、なんか夏休み長いって聞いた。え、フランクフルトとかドイツ？アディラス。進撃の巨人。ドイツだったようなビールですよね。最近飲めるようになりました。ビールは日本のビール一番飲むかもしれないですね。ジャーマンポテト？そうなの？ジャーマンポテト。ウインナー、ドーナツ、ソーセージ。ビールとソーセージ。朝食が美味しそう。可愛いお菓子がある。チョコとかグミ。グミ。ムキムキの七三分けみたいな。結構ピッシーなってるよ。ヨーロッパ系だから白くて金髪じゃない？彫りが深いんじゃない？黒人？運動神経抜群な人が多そう。楽しそう。明るい。かっこいいイメージがあります。いろんなミックスしてるんじゃないですか？ビール飲んでる。長い帽子？帽子タコスみたいな。メキシコはなんかこんなこんな変ななんかダンスみたいなの踊ってる。